はいどうもつんくです。さあすでに発表になっておりますが、今年も3月にフィナフェスを行います。今回のタイトルはハロープロジェクトフィナフェス2014フルコース、今回は2日間で計4公演行います。さあここでさらにスペシャル企画を発表いたします。各公演2名ずつ、かける4なので合計8名に、その曲を歌ってもらいたいと思います。まあまさか歌手なんでね、ソロが嫌だなんてやつはいないと思いますけども、いや抽選から私はもうやめますみたいなやつがおったら、まあそれはそれでそれは面白いかなって気もしますが、まあ全員抽選して8名選びたいと思います。その抽選会の進行はハロプロ研修生から浜浦、浜ちゃんにお願いいたしたいと思いますので、浜ちゃんの言うことをよく聞いて、つんくだと思ってよく聞いて、抽選会の方を、厳正厳密に行っていただきたいと思います。ということでよろしく。ということで今からソロ曲の抽選会を行います。メンバーの皆さんがそれぞれ座っている椅子の裏側に封筒が貼ってあります。まだ開けないでください。紙に A コースとか B コースとか書いてある人がその公演でソロ曲を歌うことができます。 A から D それぞれの公演につき2人ずつ計8名が当たります。それ以外の人の紙には外れと書いてあります。さあ皆さん封筒を開けずに椅子の裏の封筒を取ってください。
あかりです。カメラのゆみです。 B コースの工藤遥香です。鈴木愛理です。 C コースの清水咲です。福田香音です。D コースの岡井千里です。勝田里奈です。早い早い早い、合わせてくれないの。もう愛理仕切ってくれる。もうやるの。愛理頑張れ。さあみんなさあみんなさあみんなおへそのとこ来ないかい。おへそのとこよろしくですね。来ないかい。来ないかい。当たりましたけど2019年最初のくじ引きですか皆さんは。ちょっと大丈夫今日勝手に聞こえた。聞こえました。聞こえました。アイリー頑張れ。今心折れちゃった。早いよ顔が。心折れると早い。アイリー、いや先ほどね始まる前に誰が仕切るって言ったらアイリーがなんか多分ノリで、ね、はーいって。いやアイリーが今これ仕切るべきでしょ。いいよこの雰囲気。いい感じ。じゃあ分かった。じゃあ、うん、まあ何が起きるか分からないですけど、うん、まあひなふす2回目じゃないですか。そうだね、はいはい、で、まあ、まさかのあのソロ曲ね2回目の方も何人かいますけど、はいはい、みんな、はい、ですけど、まあ、みんなあの全部本編の中で2回2人ずつできるということで、うん、みんな盛り上げていきたいですね。はい、はい、もうね、だってソロもフルなんでしょ。それがまずいですね。なかなかフルコーラスサロって歌えないから。フル苦手なの。なんで私もらう。今ちょっと足取ったのね。フル苦手なの。フル苦手なの。だってフルってさ同じところ同じ音のところをさ違う歌詞で歌うじゃん、ね、一番歌詞分かんなくなるのね。そうね。絶対誰か一人は分かんなくなる。絶対間違えちゃう。絶対誰か一人は間違える。これはそれもうフルコースか。まあオフコースじゃなくてよかったわ。誰も分かんないだろうね。私は松浦彩さんのダイアリーが大体に先に言っといた方がいいよ。そうだ、早も勝ちだよ。相性セリフのあるやつだよね。はい、前リーダーが歌ってた。歌ってたね。実はそのもう決まってる。何ですか。平素の国から。いやめっちゃ見たいよ。めっちゃ見たいです。すごい歌いたくて。キューサルバックやってもらおうか。あ、本当に私平素の国から。こんにちは。もうやる気満々。そうそう、あれちょっとね入れてるんだよね心の中で。結集生関連好きだもんね。そうそう、別に彼女になりたいでもいいんだけど、ニューシングル出ちゃうとやっぱそっちの方が好きだね。でも結集生がやる可能性があるから、彼女になりたいかな。そうなる可能性もあるね。両方歌うんじゃないですか結集生。そしたら持ち曲がまだ2曲。天丸の森。天丸の森嫌だ。いや天丸の森は嫌だけど、まあ、まあね、もし歌うんだったらまた考えるわ。アイリー、決まってそんな顔してるね。全然決まってないけど、さっき隣の隣のとこにリサ子がいたの、うん、ちょうどこのハロコンでさ、リサ子エロス歌ってるじゃん。肉体は正直なエロス、うん、あ、歌いたい。歌いたいの。イエーイ。ありがとう。歌いたいよね。楽しみ。リサ子に歌えって言われて、歌わないよ、歌わないけど言われましたって話。アイリーが歌えたらフルコラスでどうなっちゃうのよ。いや、すごい楽しみ。どうする、バラード担当どうする。誰か歌わなきゃいけないの、バラード。なんかさ結構勇気いるよ。私去年バラード歌ったけど。今日何歌ったんですか。おー、すごい勇気いる。しかも、うん、なんかベリーズの現場じゃなくてベリーズのライブとかじゃなくて、こういうハロープロジェクト全体じゃん。だから他のファンの方もいる中で、なんか一人で歌うっていうのはすごく緊張した。まあ確かにね。バラードってさ、盛り上がってんだか盛り上がってないんだかって分かんないからね。だからね、だってなんか楽しくなくてもさ、こうやってやってるのとりあえずバラードだもんね。それ思ってるから。ここにいるメンバーの歌は歌うのは勇気いるんです。その人のファンもいるから。だってほとんど、待って、ほとんどいるじゃん。だってそうでしょ。だって歌うのは、まあ、でもまあ森坂さんとかも歌えたりするのかな、きっと。かもしれない ね。森坂さんの歌とか、堀内孝雄さんだってもちろん歌っていいんだよ。歌って歌いますか。うん、ちょっと歌、カラスの女房に
それカラスの女房とか歌おうかな。すごい楽しみ、うん、そこら辺も考えて全然感じちゃうよね、うん、ちょっとねやっぱそういうところも感じさせた方がやっぱ楽しいから、いいと思う、うん、こんな感じなんで、みんなこれからその曲を決めて頑張って練習したいと思います。はい、見に来てください。待ってます。バイバーイ。